こんにちは、今日のタイトルは二枚貝の歩行ということです。まずね、二枚貝というとアサリとかハマグリとかね、そういった、貝を思い浮かべる方がいるかもしれませんけれども、そんな貝が歩くのかというふうに、思うかもしれません。まずどこでそんな動きをね、見たのかということなんですけれども、沖縄の方の、西表島という島です。東洋のガラパゴスとかも言われていて、自然が非常に豊かなんですね。で、森林があって、熱帯雨林ですね。それから大きな川が流れていて、で、その河口にはマングローブというね、海水と淡水が混じり合うような、環境で、湿地が広がっているというわけです。そして、海にはね、サンゴ礁が発達していたり、砂浜があったりということで、様々な環境で、いろんな生物が生息しているというわけです。で、その二枚貝のね、歩く様子を見たのは、このマングローブという河川の河口域に発達する、湿地ですね。で、干潮の時にはこの地面が出てくるんですけれども、満潮になると水没するというような場所です。で、この干潮になった時に、歩いていって、干潟の生き物を観察するというわけです。で、どんな貝がいたかというと、二枚貝なんで、こんな感じなんですけれども、名前がなかなか難しいんですが、一種類は、ヒルギシジミといって、このマングローブの植物ですね。ヒルギ、オヒルギとかメヒルギとか、ヒルギダマシとかいう、そういった植物が、繁殖しているんですけれども、その根元のところに、いる、二枚貝です。巻貝もね、結構いるんですけれども、そういったね、貝を、見たというわけです。で、一つはですね、二枚貝というと、この潮干狩りに行ってね、分かるように地面の中に、潜ってるわけです。で、この表面に出てるね、貝が、地面に潜る様子というのはね、割とよく見る姿なんですけども、ちょっとこれをビデオで見てみてください。このね、これはね、ヒルギダマシの方ですね。こちらも、このね、貝の拡張っていうんですかね、この蝶子貝のところをね、上にして、潜っていく様子です。はい、見ていただきましたが、いよいよね、二枚貝の、歩行ですね。その姿を見てください。はい、この二枚貝もね、いろんな種類があるんですけども、割と貝がね、こう膨らんでいるので、この足が出てますけども、足で、この自分のね、姿勢をこの不安定な形にしてね、で、貝のこの重心をずらすことによってコロリと転がるというわけです。で、それを繰り返しながら前進するというのが、この二枚貝の歩き方なわけです。で、このビデオを見てね、気づいたかもしれませんけど、このコロッとするたびごとに、こう出水管からね、水をピシュッて吹き出しているような、こともしています。はい。なんでこんなことしてるのかね、わかりませんけれども、非常に面白い、その生態の姿ではないでしょうか。今日はね、この二枚貝の歩き方について、西表島で
見たね、ビデオを見ていただきました。